じゃないか、これ。いやでも、よろず屋さんが用意してくれたものだし、私の感覚が古いだけなのかな。ずっとあの島にいたから、島の外の流行なんてわかんないぞ。あの時、変な見栄を張らなければこんなことには。こらこら、はしゃぎすぎて転んでも知らないぞ。これはお祭りとはいえ、迷子のジャックのためのものなんだからな。ただ楽しむだけじゃなく、きちんとお祭りに参加してだな。なんだなんだ。お？まあ、私はこれでも年長者だからな。何事に対しても、そりゃ多少の知識はあるさ。すごいです。あ、いや、まあその、屋敷にあった本で読んだだけなんだが。これはこれは、はい。ところで、いや、そうだな、準備といえば、その、ほら、そうだ、衣装のことだろ。そうそう、ハロウィンには衣装が必要だもんな。いや、すっかり準備を忘れてしまっていたよ。ふむふむ。ではでは。待て、分かったから引っ張るな。はあ、私のバカ。でも、いつまでもこうしているわけにはいかないよな。うん、しっかりしろ。私、こんなことで尻込みしてたらあの子に笑われるぞ。そうだ、ちょっと着替えるだけじゃないか。ちょっと服を着替えて。それでもし似合ってないって言われたら。いや、大丈夫だ。きっと団長はそんなことは言わない。そうだ、だから安心して。大丈夫だ、すぐ行く。ではでは。どうだ、その似合ってるか。それはその、どういう意味なんだ。そこまで言われるとさすがに恥ずかしいな。嬉しいけど。ありがとう、ルリア。でも。